着おめでとうなわ。今日ありがとうございました。おかげさまで1着取りました、はい、男前という声も、ね、飛んでおりますが、初日2場所連続1着スタート、好調だわ。そうですね、今日はまあ藤井君が頑張ってくれたので、1回も抜いたことなかったんですけど、今日は素直に嬉しいです、はい。藤井選手の番手は心強かったかしら。そうですね、藤井君も三沢さんも固めてくれたんで、自分の仕事しようと思って頑張りました。第1、2、3も決まりましたわ。まあ最高です、はい、藤井君のおかげです、はい。この好調のきっかけは何かしら。いや、 やっぱりあかり姫のインタビューを受けたいと思って、しっかりウォーミングアップからしっかりした成果だと思います。あらららら、ら、もうやっぱりそういうことよね。まあ冗談です。こら、明日も明後日もお待ちするわ。そうですね、この流れで皆さんの前に来たいと思います、はい、皆様拍手をお願いいたしますわ。好調な松尾潤選手の明日明後日も期待よ。それではですね、松尾選手なんとですね、小学校中学校野球でご活躍されたので、野球の腕前少し見せていただいてよろしいかしら。え、何の話でした。今喋ってたのか。ねえ野球の腕前、はい、じゃあちょっとじゃ下に降りていただいて、バッティングしますね。私が行くわよ、行くわよ、こっち参るわ。